ああ、嘆かわしきこと。王宮の風情があがきあって、おとなしく我らの手柄となれ。 探しなせ！
たりとも通すわけにはいかぬ。 恥を忍んで落ち延びた。 ここで撃たれるわけにはいかぬ。 ケリー殿の錬金の極意によって太閤秀吉様を復活させる。 忠義による精錬の世の礎を。あんたにはせいぜい時間を稼いでもらうとしよう。 Resurrect the most brutal overlord of the Nioh.三杯の茶を供し、13の時から仕えた秀吉様。私は天下人へと変わりゆく太閤様についていくだけであった。義を重んじ刀なき世を民と共に歩む秀吉様の描きし美しき夢、 いつしか私の夢となっていた。秀吉様亡き後、その夢を汚す家康めを討てぬとは、私が誤っておるのか。 殿、何故。そなたの忠義、まことにあっぱれ。されど人の世には忠義より重きものがあり申す。それは大義じゃ。三成殿、忠義を重んずるあまり大義に背かれますな。あなたも大義のため 信長様を討ち、主君殺しの汚名をかぶったというか。されば私も大義に裁かれよう。ケリー姫が私が信した信長様を改として蘇らせ、再び大乱の渦を起こそうとしております。安神殿、 家康殿が大義、この国が太平のため
かの者を止めてくだされ。